あ、そうしました。途中ないの？いいの？うちの人、うちの人、ちょっと。はい、休憩前に引き続き会議を開きます。答弁からです。はい、曽我総務部長。はい。平成19年の2月に、出しました経営改善計画、この中で平成22年度までのその目標値ということで職員数776人という目標を立てましたけれども、実際には達成できなかったということでございます。これにつきましてはこの計画を策定した当時とその間で非常にこう経済状況が変化をいたしました。特に例のリーマンショック後の経済状況の悪化というようなところで、その対応としての福祉部門への職員の従事、配属、あるいは環境部門への等の充実を図ったこと、それから平成20年からは後期高齢者医療制度、こういったものもスタートいたしました。そういったような当時その策定時には予測できなかったような状況もあって、職員数の目標の達成に至らなかったというのが現実でございます。新谷議員。そうですか。私もちょっといろいろ過去の資料を調べてみたんですけど ね、当時目標を掲げた時はね、学童クラブや児童館、給食センター、公民館、図書館、ここら辺の運営方式に、メスを入れて、人員を776人にしていこうっていうような、そういう計画だったはずです。その間、選挙があったりしてね。で、なんかいつしか、なんとなく組合の方の力が増してきたというかですね、そんな感じで、人事評価もさっき言った通り8年かかってしまって、で定数管理もねこうできなかっただけじゃなくて、もうこの後からむやむやになっちゃうわけですよ。数値が消えちゃうわけですよね。で1年半前に目標どうなってるんだということで督促しても出てこないんです。で今回ね、ずっとここら辺の人事にこう関わる慣れ合いっていうかね、ずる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 決着できてない、この一連の出来事はね、労使交渉をオープンにしないことが一番の原因だと私は思ってますよ。昨年の給料過払い問題、ね、これも労使交渉を公開してオープンしてたらこんな問題にならないんですよ。また今回のね、人事評価制度、定数管理の問題も市民の負託を受けたね、私たち議員から提案です。で8年前に当時の理事者がやるってね答えたもん。それを8年間ずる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 引っ張って、で今回のその定数管理も督促してもね、すぐ数字出てこない。これね、民間ではありえないですよ、正直言って。会社だったらもうユーザーからそっぽを向かれて倒産です。でこのね、労使交渉の内容をこうやってずっと隠していろいろなことをこうやって時間ばっかり費やしてるわけですよ。で結果としてね、私たち議員から見たら職員組合重視で議会軽視ですよ。そういうふうにね言われたってね、これ過言じゃない状況ですよ。でね、議員の中にだって
職員組合からね、応援してもらってね、こういうこと一切言わない人たちもいっぱいいますよ。ね。でもね、こんなこと許してたらね、議会そのものがね、市民から信頼を失っちゃうんですよ。なんかね、やじ言ってる人たちは、あたかも自分はね、最初前者の該当者だって言ってるのもんですよ。で、特にこの人事評価制度はね、まあ自民党の藤原議員もずっと前から言われてます。で、私たちのね、辻議員の遺品みたいな、そういう政策です。それをこうやって軽んじられて、ずっと導入できない理由も明らかにされずまま、そういう交渉内容もね、何にも聞かされてない。言い方悪いですけど、仕事ができない、やる気のない、サボりたい職員をね、かばうための引き延ばしで、組合活動や政治活動、選挙活動にね、力を注いでいる、そういった人をね、かばってるような行動だって言われたってしょうがないですよ。ここまで来ちゃうと、まずね、この労使交渉が市民に公開できない、その理由をお聞かせください。はい、曽我総務部長。まあ、給与改定交渉等の労使交渉の結果につきましては、ホームページの方に掲載をしております。そういう意味では、労使交渉の結果については、ホームページという形ですけれども、公開をしているということで、ご理解いただきたいと思います。新谷議員。でも、この辺のね、人事制度の導入についてとか、何にもないですよね。何にも分かんないですよ、私たち経過。これ公開してるって言うんですか。だから労使交渉をそのまんま市民が聞けるようにすればいいじゃないですか。なんでできないんですか。はい、曽我総務部長。まあ、これは、交渉の経過ということで、結果の公開ということで、まあ、今やっております。まあ、そういう中ではですね、なるべくこう結果についても、市民の皆さんにこう理解をしていただきたいということで、我々は取り組んでそういった公開をしたわけでございますけれども、まあ、その結果として、例えばその給与であれば給料の改定ということで、その条例、給与条例の方にでご審議をいただくということでございまして、それを、まあ、決める際のところについては、その交渉の過程まで今公開をしようというところには至っておりませんし、現在のところそのつもりはないということでございます。新谷議員。まあ、現実問題でも給料の過払いとかもう事故が起こっちゃってるんですよ、ここのことで。なのでもう私はもう一日も早くね、こういう労使交渉を市民にオープンにする、公開する、開かれた議会って私たち議会みんなやってますよ。そこだけがね、なんかグレーゾーンでやってるっておかしいと思いますよ、やっぱり。ぜひ今後ね、開かれた多摩市役所、そういうものを目指すんであれば、労使交渉もね、市民の皆さんの傍聴を許してやるべきだと思います。前向きにご検討いただきたいと思います。じゃあ次ちょっと入ります。総合管理システムについてなんですけど、先ほどちょっとご答弁の中では、まあ効果があって人員にも検討した、なんか貢献したっていうような答弁だったんですけど、私資料要求させてもらったその職員の削減の内訳っていうことで、平成15年から23年までのデータいただきました。
で平成15年、市長部局の人数が635人でした。平成16年、628人でした。平成23年、622人です。これだけ見ちゃうと、平成16年から平成23人というのは、市長部局でわずか6人しか減ってないんです。6人ですよ。で、百何十人減ってるのはほとんど教育委員会。本当にこのシステムの導入によって人の削減ができたのかどうか、これはこの数字だけ見たらね、到底理解できないんですよ。あ、ここをはっきりと分かるようにご説明いただきたいんですね。このシステムは沢野振監査員の話によると、可燃にわたってね、10億ぐらい使ってるって、このシステムの導入、それでわずか平成16年から23年で市長部局で6人しか人員削減に貢献できてないっていうと、このシステム自体をちゃんと使えてないんじゃないのかなって、そういうふうにね、感じてしまうんですけど、そこら辺ちょっとご意見をお聞かせください。はい、福田企画政策部長。はい、総合事務管理で監査委員の方から10億って、この数字につきましては、開発経費と、それから毎年大体総合事務管理の予算、これは町内 の、 その仕組み、システムだけではなくて、さまざまなネットワーク環境の、ハード的な部分の経費も含まれておりますが、そういったところの大体1億6000ぐらいが総合事務管理の事業費にかかっている部分ですが、これは何年か分をこうトータルでやられた数字でございますので、今、ランニングコストとしては1億6000ということで、これは町内のね、さまざまなネットワーク環境等も含まれている経費だということは、ちょっとまずお断りしておきたいと思います。それから効果ということでございますが、先ほど一次答弁の方では、具体的にこんな形でというようなことを述べさせていただきましたが、時間的なところっていうところで、定量的効果っていうようなところで、喪失時間として、14万6037時間年、職員1人当たり約175時間、コスト換算にすると、これはですか、ね、5億4556万円というような、そういうような評価をしているものがございます。で、いろいろな例えば伝票というか伝票を切ったりというところで、その時間数がこれだけ減るよっていうようなところをこう全部トータルにして、文書、決済、契約というのはそれぞれの事務についてこれぐらい減りましたというところの評価でございますが、その部分について、実際にじゃあ、その部分でそれぞれの部署で1人ずつ減らせるような量になるかっていうような部分がまずあるということと、実務上ですね、それから、全体で減ってないじゃないかという話の中では、逆にその、浮いた部分について新しい業務に回すというような部分で、実際 の、 そのままその業務が人の削減にイコールというふうにちょっと見えないというところがございます。新谷議員。時間で効果はあったと、でも人の削減としてはあまり効果として出てないと、裏返してみると、残業代とかが減りましたよとか、そういった形で、きちんとね、いただければいいのかなと思いますけど、これについてはね、おいおいまたそういったきちんとした形で、出してもらえればと思います。で今回ちょっと少々ね、若輩者なんですが、厳しいことを言わせてもらいました。本当にお詫び申し上げます。あえて今回こういう厳しいことを言わせていただきましたのは、この公共施設適正配置、これ多摩市にとって大事なことでございます。でこの人員配置、ここもいろいろな抵抗勢力あるかもしれません。
でも私ね、曽我さんはね、人個人的にはお人柄とかも とても好きです。で曽我さんにね、もう本当に不断の決意でこれね、頑張ってもらいたいんです。何としてもやり抜いてもらいたいんです。でそういう意味で今回あえて厳しい言い方をさせていただきましたけど、しっかり取り組んでいただきたいと要望して私の一般質問を終わりにさせていただきます。新たに高見議員の一般質問は終わりました。お諮りいたします。本日の会議はこの程度にとどめ宴会いたしたいと思います。これにご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よって本日はこれにて宴会することに決しました。本日はこれにて宴会いたします。どうもお疲れ様でした。